ジェフの自作焚き火台の火起こしシーンをノーカットでお送りします。始まった。よし。さあ果たして火はつくんでしょうか。細かく切った薪に麻紐を使って、あとマッチを使って火をつけるようです。成功するんでしょうか。フェザースティックみたいなの作っとかんなんじゃねえの。木の方に。いや、難しいってば。これ新聞紙いるな。いや、じゃあフェザースティックを作らんなんだって。そのちっちゃいやつのさ、どれかを。なんかギザギザみたいなやつ。なんか羽みたいにさ、うん。先っぽを。ああ、知っとる知っとる。あれいるかなと思ってやんなかったんだよね。相当気つけんといけんだよ。そうそうそう。何本か。いいよ、これやったら新聞紙使おう。新聞紙使ってみる？新聞紙使えばゴールだろ。でももうないんだよな。そこら辺なんかなかった新聞紙。濡れとるから。ないな。これ湿っとるやつな。これ滝の中に突っ込むんじゃなかったの？突っ込んでもいいよ、火力的に。全然燃えてないよ。燃えてない。こちらではチャークロスをこれ立てといてよ。チャークロスを自作しております。ドデカミンの缶で。多分横だとね、穴開くわ、アルミだから。なんて埋めとけって。もっとさ、でかいやつじゃないと火つかないんじゃね。いや、つく。多分これでいける。いける？うん。さすがにね、待ってられん。自作焚き火台は合計いくらですか2000円。高っ。なんで？このメッシュが高いんだよね。メッシュってどこに売っとったの？ホームセンター。そのサイズで？火はいつ起きるんでしょうか。お隣のような火はつくんでしょうか。ちょっと洗いましょうかな。ちょっと早くまだつけちゃって。火は起きるまでノーカットでいきたいと思います。もうついたも同点じゃん。いい感じ？引いたんだけど。もっとでかい炭を持ってくるしかないよ。麻紐とフェザースティック。これとかいいじゃん。めっちゃいいじゃん。これ一瞬つくじゃん。一瞬でつくよ。早く挫折をしてドーピングしております。むずいな。いいってことよ。松ぼっくりとかが欲しかったな。上になんかさ、置けるように改造してよ。網とか置けるよ。でけ網。網を置いて、なんか乗せても大丈夫なの？耐久。うん。それならいいね。
多分10キロ20キロは大丈夫だと思う。まだ起きそうにありません。5分が経過しております。マジで使うの。なんかここつきそうだけどね。これでそっとしとけばつくって。煙はたくさん出てもう一個持ってくれ。しょうがねえし。思ったより木につけるのって難しいんだな。木にはねつかないので、ちょっと湿ってる。湿ってんのかな。いや、さっきこっちはすぐついたけどね。もらってこようとす。チャッカマンでいっか。行こう、チャッカマン。行こう、チャッカマン。なんかつきそうだよ。煙はたくさん出てきてる。行こう、我らのチャッカはね。一瞬じゃん。キャンプは自由だよ。そうだよ、自由だよ。やっと火がつけよう。いい感じで。日々の始まりです。